どうも、チャンネルです。はい、今回は若者こそリクガメを変えということで、この動画をご覧になっている若者の皆さんに亀飼育をお勧めしていきたいと思います。若者ではない方はここでブラウザバックせずに、今から話す内容をお近くの若者に伝えて、リクガメ飼育者を一緒に増やしていきましょう。まずこの動画ですが、最近リクガメに興味があるんだよなーとか、一人暮らし寂しいしペット飼ってみたいなーという若者の背中を優しく押してあげるというコンセプトになっております。決して若者は絶対にリクガメを飼うべき、リクガメを飼わないと人生の半分損してるよなんて言うつもりは全くございません。なのでサムネを見て背筋を伸ばしたあなたは今すぐエビ並みに腰を曲げて長生きしちゃってください。それでは早速、若者がリクガメを飼うべき3つの理由解説していきましょう。まず一つ目は鳴かないという点です。まずこの動画を見ているそこの若者、賃貸に住んでいませんか？私のチャンネルの視聴者層はダントツで25から34歳が一番多いです。つまりこの動画を見ているほとんどの若者は一人暮らしの働き盛りで賃貸物件に住んでいる確率が高いということです。私もこの年齢層で、かつ賃貸物件に住んでいます。そしてその賃貸はほとんどがペット禁止です。ペット禁止にする理由は、鳴き声がうるさくて隣人とのトラブルになったり、部屋に傷や汚れがついたりするのを防ぐためです。ペット OK の物件は限られているため、自分の住みたいエリアではないところに住まなければならなかったり、少し予算よりも家賃が高めなところに住む必要が出てくるかもしれません。しかしリクガメならば、ペット禁止の賃貸物件でも飼育できる可能性があります。なぜなら鳴かないからです。かつ匂いもほぼないので、部屋に匂いがつくこともありません。ダメな場合もあるので、事前に家主の方に伺っておきましょう。二つ目は長生きするという点です。もちろん長生きしてくれると長い間一緒に暮らしていけるので、ペットの域を超えて家族の一員になるくらい愛着が湧いてきます。しかし長生きというメリットに年齢は関係ないんじゃないかという方もいるかもしれません。いや、違うんです。リクガメの寿命は犬や猫と違って30から50年にもなります。ドウガメに至っては100年以上生きる場合もあります。つまりリクガメは若いうちから飼育していないと自分よりも長生きする可能性があるということです。皆さんもせっかく飼育し始めたのなら、最初から最後まで一緒にいたいですよね。どうしても老後に飼いたいという方は、自分が死んでもしっかり飼育してくれる方を見つけるか、医療技術の発展を願いましょう。そして最後3点目は、あまり手間がかからないという点です。働き盛りの若者といえば、平日は馬車馬のように働いて、休日は酒を飲んでクラブに行って、ウェイウェイ忙しい生活を送っていることと思います。今はコロナ影響で自粛ムードなので、なかなかそのような生活は送れていないかもしれませんが、とりあえず忙しい若者こそあまり手間のかからないリクガメをペットとしてお勧めします。とは言っても手を抜くのはよくありません。ちゃんとした初期投資をして設備を整えている必要があります。そうすれば2、3年経ったリクガメであれば、ご飯も1日に1回与えて、年に1回動物病院に連れて行くだけで大丈夫です。犬や猫のように一緒に遊んで機嫌を取ったり、散歩に連れて行ったりする必要もありません。このような手間のかからないリクガメを迎え入れて、新しい生活様式を過ごしてみてはいかがでしょうか。この動画を見てリクガメに興味を持った方は、飼育方法解説動画などの動画を上げているので、ぜひチャンネル登録の方をよろしくお願いします。それではまた次回の動画で。